3、2、1、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、16、17、18、19、20。 OK。 はあ4、3、2、1、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。よいしょ。4、3、2、1、スタート。1、2、3、4、5、6、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。よいしょ。4、3、2、1、そう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。4、3、2、1、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。
9、10、11、12、13、14、15、4、3、2、1、走。1、2、3、4、5、6、7、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、4、3、2、1、走。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、10、4、3、2、1、走。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、3、2、1、走。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、
4、3、2、1、そう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、いてる。お疲れ様でした。今日はですね、スロータイプライタープッシュアップ、20回を10セット、合計で200回、行いました。まあタイプライタープッシュアップをですね、ゆっくりやることで腕にかかっている、負荷が抜けないように、意識しながらやりました。今日はやや軽めの調整ということで、それほどきつくない腕立て伏せということでですね、スロータイプライタープッシュアップを選んでみました。10セットやるとですね、さすがに結構疲れました。昨日のですね、リザードホッププッシュアップのおかげで足が筋肉痛になってますので、今日はですね、ここの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をよろしくお願いします。バイバイ。